皆さんこんにちは。こんにちは。アップバンクストアマリ支店からやってまいりました、マックスマライと申します。よろしくお願いします。アフリカのね、アフリカのマリ支店からやってまいりました。アフリカ大陸のね、ハラミンです。よろしくお願いします。どっから来たんですか？マリ支店からやってまいりました。アフリカ大陸、はい、一緒にアフリカから。そうです、アフリカから。そうですね、飛行機。はい、フェスです。一応聞くんですけど、どっから来たんですか？マリ支店から。マリ支店から。今日はじゃあみんなマリ支店からやってきたんですね。3人ともマリ支店からやってきた。ハラミンさんはですね、はい、なんとまだ始めたばっかりにもかかわらず卑弥呼を持っている。そうです、始めてすぐ出ましたもんね。でランク足りないから若くつけられないんですよね、多分、うん、はい、神殿入れないんですよね、きっと。まだなんかフェスさんにこの間言われましたね、50からだよね、若くは。そうです、50にした方がいいよって。それはした方がいいですね。した方がいい、うん、しましょう。この番組まあ僕もまだ1級なんですけどフェス大丈夫。僕もまだ1級赤くても全然大丈夫。勝てば官軍、勝てば官軍。あ奇跡を起こす子犬と一緒に行きたいと思います、うん、挑戦。はい、果たしてこの初めての3人の組み合わせ、はい、あ、そうですね、1回で済むのでしょうか？マリ支店さんは難しいんですか？多分難しいです。多分、予想、いや、多分この3人だと難しい。ああ、そうなんだ、難しいんだ。ほら、こっちに行くパターンの。あ、それ貫通だ。貫通です。すげえ。太郎です。あれ、俺これ平気なんですか？あの壁当たっても。平気です。平気ですか？卑弥呼はダメージオールゲージかな、うん、ゲージは必ず決めてください。ゲージ。こういうことだ。正解！おー、うまい。うまいですか今の？うまい。うまい。ありがとうございます。私、はい、大丈夫です。はい、うん、あ、残った。え、貫通さんなんだな。ほえ、フェスショット。あのドクロマークは毒出すよってことですか？何かが起こるよみたいな。何かが起こるよみたいな。今回の場合はダメージオールを出すよ。あ、出すよっていう。死んだ後に何かを。あ、そうなんだ。そのような特殊能力です。へえ。私一応、はい、ドクローマークアンチダメージオール貴族性耐性がベースだ。太郎はやるな。いけ、バーン。うーえ、卑弥呼さんは今そこにいると悲しいかな、はい、うん、レーザーは肌からね、うん、あの紫色のやつレーザーバリアで。あ、そうなんですね。友情コンボがブロックされちゃうんですよね、はあ、これ私は太郎さんに当てるべきですか？右の、はい、その真ん中に入れてカーンってして片方倒してください、うん、ここ見せどころ。どういうことですか？右の真ん中に入れてカーンってどういうことですか？ここの隙間に入れてください。あ、OK です。頼むよ、頼むよ。ターン、あ、入んなかった。あ、あそこって入るんですか？多分入るんじゃないかな。うまくいけば。へぇ、まあ、でもコツがいります。あんな隙間に、あんな隙間に入りますよ。入るんですね。隙間だからこそ入る可能性もあります。何でもないです。どういうことですか？いや、意味はない。深い意味はないです。今どういうことですか？なんかアメリカ行ってからハラミンさんとはなんかあんまり噛み合わないな。最初からあんま噛み合ってないです。アメリカ行く前から噛み合ってないですよ。 3P はフェスさんですか？お、なんか間入ってください。フェスさん貫通はね、入れない。入れない。あ、そう、貫通は入れない。私以外全員貫通ですか？おお。今回反射はハラミンさんだけ。あ、なるほど。そうですね。そうですね。で、太郎、岡村さん。そこに打つのか。いや、なんかみんなに当てようかなと思って。そしてみんなにね、あの一人にしか当たらない。こういう場合は一応、ハラミさん、これ通常のクエストじゃなくて超絶ですからね。はいはい。これはどうするのがベストなんですかね。見せどころですね。見せどころ？センス問われます、このショットは。これ二人倒すね。ここだ。いや、あ、ダメだったな。ダメだった。まあ、いいんじゃないでしょうか。いやー、ダメです。狙ったようにはいかなかった。卑弥呼は、うん、あのマインスイーパーついてないから避けなきゃいけないです。あ、じゃあ、食らっちゃってた、うん、なるほど。申し訳ない。ちょっと怖いですね。なるほど、なるほど。4つ全部倒すみたいなことしたいんですけど、無理です。行きますよ。いやー、見えない。おいー、ルートが見えない。
フェス兄さん、はい、お願いします。2つ一気に倒してください。頑張ります。あ、頼ましいよな。倒せるかしら、攻撃力的には。いけます。いけますか。おおー、よし。いや、行くんじゃないか。あの、なんかプシュプシュンで行かなかったか。行かないな。なるほど。佐藤が出てきました、うん。出たよ。出ちゃった。しかもなんか逃走した今。あ、俺ががんじがらめな。ハラミンさん気をつけてね。はい。気をつけます。二重コンボ出しながら行きます。はい。はい、行きます。おい。あんま聞かない。ハラミンさん。はい、なんでしょう。あなたは今、うん、うわ、地雷まで上に来た。やばい。ですね、ダメージオール。はい。絶対触れてはいけません。はい。しかも縦貫をした時に靴があるから。はい。はい、万が一にでも右に寄った感じでやると多分ジュッジュッジュッってされるんですけど、 どうするのが ベター縦縦ですか。限りなく縦で、ただ縦で、右にずれるか左にずれるかだったら左にずれた方がいいな。おー、うまい。こういうこと。あ、うまい。あ、でも地雷をめっちゃ踏んじゃいました。全然いい。今のが、はい、ベストショットですね。正解。ベストショット出ましたか。出ました。怖いな、あのやっぱ時間制限があると怖いですね。あ、怖いですね、うん、はい。どうすればいいのか分かんないから、さっきのショットはですね、はい、後々本日のハイライトがあった時にですね、はい、あの流される、繰り返し流されるビーです。本日のハイライトなんてありましたっけ。あればの、あればの話、あればの。なるほど。あれば、この方はか、あんまりこれ縦の範囲にいっちゃダメなのか。そうですね。なんで3人いますね。なんで私はさっきダメージウォールに触れちゃいけなかったんですか。あのアビリティロックが鎖でがんじがらめされていて、はい、本来の能力を。はあ、なるほど。多分この頭の3ターン、今2ターンになったのが、うん、縦レーザーですね。うわ、いって、うん、頭が縦レーザーか。あと2ターンの間に、うん、そのボスの、うん、避ければ縦ラインを避けないと結構痛い攻撃。縦に入ってきゃいけない、はい、上下に。シンデレラを入れちゃった。花見さん、縦勘気味で2体倒してもらえると嬉しいかな、はい、もう触れてもいいんですよね。触れても OK です。縦勘気味で2体、その上下2体をうまいこと。おっ、どうでしょう。なんか、はい、すげえダメージ与えた。誰に。マリシテンに。マリシテンに。ほう、今日のプレイバックで流れる映像ですね。ハイライトだったりプレイバックだったりいろいろありますね。多分これで、はい、倒せる。君子の友情で突破じゃないですか。バババババーン。そういった。うわー、すげえ。倒した。いいですね。いいっすよ。順調ですかこれで。順調です。順調ですか。誰も想像していなかった展開が今ここに。あ、でももう黄色だからもうこれボスですか。まだです。まだ。中ボスです。中ボス。ボヨンボヨン倒しながらマリステンをゆっくりじわじわいたぶるしかないですね。あ、うまい。うまい。あ、うまい。うまい。そっちに向けてそういくのか。グッジョブフェスとはこのことやね。うん、初めて聞きましたけど。グッジョブフェスとはって言いましたけど。みんなからそう呼ばれてるだけあります。あ、なるほど。グッジョブフェス。一回も聞いたことない。さあ。あたすは花見さん、はい、あいつを倒してください。あのおじさん、あのおっさん、こっち、いや、はい、なるほど、じゃあこっちかな。いや、シャー、おっ、おっ、あれ、さっきから、うまい。花見さん、うまいですか。すごいな。花見さん、はい、アメリカに行って、うん、上手くなって帰ってきましたね。まあね、そうビリヤードの本場ですからアメリカは。果たして本当にそんなことか分かんないですけど。素晴らしいよ、ハラミンさん。ありがとうございます。あ、ドキューン来ましたよ。うん、ドキューン来ました。来ましたね。でもここは大丈夫ですね。あ、大丈夫。僕はあんま動けないです、ね、そうだね。ほう、重力バリアが、あれ重力バリア、あれが噂の。あ、うまいな。うまい。うまいな。動けないながら、うん、一番頑張った。うん、さすがフェストはこのことですね。グッジョブフェストはこのことです。あ、そう、グッジョブフェスト。おお、よし、おいいんじゃないですか。私はあの、どうしましょう。頑張ってください。
急に適当な下に打った方がいいですかね。うーん、どっちでもいいんじゃないですか。横でも、横でもいいんですか、うん、ハート取りつつ太郎にかましてぐらもらうぐらいで。あ、ごめんなさい、それ太郎来ないでしょ。あ、本当だ。あ、ごめんなさい。あ、ごめんなさい、ごめんなさい、やばいな。そう、重力バリアがあったのか。おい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 、メテオだ、行くぜ。必殺な。あれ、まだボスじゃなかったっけ。まだ、お、ここかいなくなった。でもいいな、今のところ順調です。さすがハラミンさんです。ありがとうございます。完璧です。ありがとうございます。その調子でお願いします。フェスさんにうんって言われると安心しますね。村井さんに言われてもなんかあんま、ほほお、太郎、もうこれハラミさん、はい、なんでしょう。間にもう一発あの間に、あの間入るんですかこれって。はい、本当っすか。念じれば入ります。念じれば入る。よし、入れ。入ったらもう勝ちです。頼むよ。で、おー、入った。パーフェクトショット。本日のリプレイ3つ目もうプレイバックだったりリプレイだったりハイライトだったりいろいろ呼び方がありますね村井さん。そうです、忙しいんです。はい、フェスさんのやっぱそこですっていうあのアドバイスがね、的確な。後ろで聞こえてきましたから。あ、意外とやっちゃうんだ。フェスさん、ありがとうございます。おまけで出ればよかった。お、確かに。お、ボスですよ。来たな、まさかのボス来たな。あ、なるほど。今のところ全然つまずいてない。うん、本当に来れないと可能性があった。ありました、全然ありました。縦のラインにだけは痛くないので、うん、あ、でも、ヒミコいい場所いるね。いいですね。友情コンボ、根元、ドンバン、ドンピシャ。いい、ハラミンさん、今のプレイバックです。プレイバック全部もらってきますね、僕。あれ、ハラミンさん、はい、次の次。食らっちゃう？いや、え、また弱点そこ？え、これ。次倒せます？あれ？ほほ、いくよ。で、私も弱点通るよ。ドン！ドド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 完璧だったね。完璧。あれも SS ブッパで終わりじゃね。 SS ブッパ、あ、ストライクショットかブッパですね。プリンセスシンデレラ、これも吸収されるよね、ホーミング。そうっすね。まあ普通に悲しいから2体やります。出せか、もう一丁。いけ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 、はい、届いた。あと SS だ。おぉ、 SS 制約だ。おぉ、何が思うなのか分かんないですけど、自分で言っときながら。なんか悩みますね。SS 制約ですよ。SS 制約。微妙っすね。重力バリア消えてからの。消えてからにしましょう。ほう。簡単な。いや、いいんじゃないですか、いいんじゃないですか。太郎。太郎さんは、はい、これも消えてからがいいな。消えるのを待ちます。そっちも。てか気づいてなかったけど、ものすごいでかいレーザーバリアがあるんだね。ハラミさん。はい。SS ブッパですか。あなたは SS ブッパ OK です。はい、SS ブッパの全員に当たるように。全員に絶対当ててください。ん？3体に必ず当ててくれ。縦カンカンカンじゃなくて、3体に当てる SS を。え、むずくないですか。いや、全然もうこうこうこうで終わりっす。あの 3P に当てればいいですか。違う、何、敵、敵、敵、どういうこと、どういうこと。やめて、縦に打たないで、角度つけて、敵取り、何何何、もう時間が間に合わない、敵取り。ちょっと、あぶね、やめて、やめて、やめて、頼むよ、当たって、当たってよ。よかったっすね、今。待って、地雷、やべえ、ダメージクソ受けてる。やばい、あぶね。いや、でも、避けれるはずなんで。よし、あぶねえ、怖え。何が起きたんだ今。超怖かった、こっちが怖かったよ、こっちが。パニック、パニック。あ、なるほどね、敵に当ててってことだったんですね。
いけーイ、バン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 。勝ったんじゃない？お、あれ？勝ったんじゃない？うん、勝った、おう、フェスさん、お願いお願いした、フェスさんが勝った、勝った、勝った、勝った。え、ハラミさん、これ、はいはいはい、ゲットしたら、うん、結構いいっすよ、うん、結構強い、強いてか、勝てるんだね、結構、普通にこんな初心者がいて、うん、もう、卑弥呼強し、卑弥呼強し、あーあーの、あーあ、まあ、まあ、でもキャラクターがクエストに適するキャラクターがまあ、勢ぞろい、適するキャラクターがいるとやっぱ強いってことなんですね。それはもうベラボーに強いですよ、勝てちゃうってことぶっちぎりです。はい、せっかくだからもう一戦ぐらいやっとく。ハラミさん、取った方がいいです、取った方がいいよね、取った方がいいです、取った方がいいよね、甘く見てた。右にずれるか左にずれるかだったら左にずれた方がいいな。おー、うまい、おー、うまい、こういうこと、はい、あとあと本日のハイライトがあったらいいですね、繰り返し流されるといいです。おー、どうでしょう、どうか、はい、すげーダメージだった、今日のプレイバックで流れるみたいな。ハイライトだったりプレイバックだったりで、おー、入った、パーフェクトショット、本日のリプレイ3つ目。友情コンボ根元ドンバンドンピシャ、いい、ハラミンさん今のプレイバックです。